オートバイ、上の上なんじゃないと、この強風はダメだな。速度は時速 120km くらいでした。やっと穏やかになりました。ではここらで終わります。60ライダーでした。登録もお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。全然、口で